尾沼川は、北海道札幌市白石区に、かつて存在した石狩川水系月寒川支流の河川である。白石区内の菊水付近にあった泉に源を発し、国道12号をくぐり、豊平川と、もちづき寒川の間を北東方向へ平行に流れる。最終的に、逆さ川に交流する。札幌市は、豊平川が形成した広大な扇状地の上に、 気づかれた町である。昭和初期までは、扇状地の末端にあたる、海抜20メートル付近に、アイヌ語で、目と呼ばれるいくつもの有水地、目を水源とする消火栓が存在した。それらの例が、中央区の作詞ことに川、北海道大学植物園や北海道知事公館の有水、セロン鉄川である。小沼川も同様に、扇状地を水源とする消火栓であった。 江戸時代後期まで、豊平川は、現在の伏子川の流路をたどって、北に流れ、小谷川と交流した末に、現在の札幌市北区市の路で石狩川に注いでいた。一方で小沼川は、現在の白石区菊水付近の湧水を水源として、北東に流れ、月寒川、厚別川、野幌川を合わせた末に、現在の江別市対岸で石狩川に注いでいた。小沼川は、 当時の和人に、追し狩り川と記録され、アイヌ語でサポロペと呼ばれた豊平川とは別の水系であった。だが、完成年間の大洪水によって豊平川は流路を北東に転じ、小沼川水系に流れ込む。以降の豊平川は、小沼川の流路をそのまま下流部として石狩川に至り、それ以前の豊平川下流は、福札幌ペと呼び習わされた。これが、 伏思川の名称由来である。幕末期に付近を訪れた探検家の松浦武四郎は、対岸の地から追狩川を遡り、厚別川やのっぽろ川の合流点を確認した末に、尾沼川の水源である追狩メムと地下伏せ都市メムの2カ所の目を確認している。明治以降の開拓の歴史の中で、豊平川流域は北海道の主婦札幌として開発され、 豊平川も、止水の一環として、昭和16年に、東区狩基町と中沼町を結ぶ、新流路が改作、通水され、対岸に注ぐ、従来の流路と切り離された。さらに戦後に、札幌市の市街化が進むにつれて、地下水位が低下し、市内の目は軒並み枯渇していった。小沼川の水源である、戸石から目も、同様に枯れて埋め立てられ、跡地には、 昭和28年に札幌東高校の新校舎が建てられた。小沼川の川筋も全て埋め立てられ、令和初期の現在では土地を通る遊歩道と函館本線にかけられた鉄橋で川の名残を伺うのみである。ありがとうございます。